はい、こんにちは。こんにちは。今回は大野さんの中でも豆、もっと豆ですかね。そうですね。はい、じゃあ普通サイズから移しますか。はい、植えてある豆鉢、豆盆栽を紹介してもらいます。はい。はい、まあこれうちの普通サイズですね。山もみじ。ちょっとこうまだ枝できてないですけど、今ちょうど綺麗。はいはい、目出しがね。はい、山もみじ綺麗ですし、まあいろいろありますけど、これも山もみじね。こんな感じ。太いです。結構年数経ってます。未生して7年ぐらいです。これ。あ、7年？7年経ってます。ここのとこだいぶ、もうちょっとね時代が乗るといいかな。これが普通サイズの盆栽なので、で豆っていうとこちらで。こちらでございます。豆は小さいですよ。ね、例えばこれね、これ草ですけど、ほら。よいしょ。立たないか。これが苔音切り草ですね。苔音切り草。音切り草すっごい種類が多いんです。これが極小ですね。苔音切り草、黄色い花咲きます。で元が赤くなるのが特徴です。もうちょっと赤かった。植えてどのぐらいなんですか？去年とか？いや、これはね種で勝手に生えてくるので、春先にこんなちっちゃいの出てきたらピンセットで寄せたの。こう刺してったみたいな。まあ刺すっていうか根っこがありますので、こんなちっちゃい時もここに植えといてもどっか飛んでっちゃうんですね。本体もなくなることもありますので、2年ぐらいはこんな感じで出るかな。種が落ちれば平気ですね。でこれが屋久島の灰金梅。これは金梅草なのでイチゴではないですから実はなりませんけど、小さいんですよ、葉っぱが。イチゴみたいに見えますね。そうそう、葉っぱがね。でこういうふうにランナーが出てきて、ここに一株、でまたランナーが出て一株って言ってこう増えるんです、ランナーで。だからはい、株分けはそうやってランナーが出たら結構1個あると1年で5倍になりますから。あとこれはもう有名だからな。雪の下？姫雪の下。姫雪の下ちっちゃいです。これからちょっと大きくなりますけど、まだちっちゃいです。そうです。でこれがねうんとちっちゃいんだけど、これは屋久島のヘビイチゴ。これイチゴ。これはイチゴです。屋久島のヘビイチゴ。イチゴつながりでいくとちょっと鉢大きくしちゃったんですが、これが森イチゴ。これは完全に食用です。あ、食用。はい、美味しいですよ。でこれは大きいですね、こっちはね。そうそう、これはねもともともっと大きいものなんで、ここまでで相当小さいんですけど、これは木になっていくんです。子供がこの脇から出てきてランナーが出ませんので、1株あれば1年で2株になるかな。その程度の増え方です。これは富士山の5合目です。原産地で木の方でいくと、これこの間動画でやったやつですね。はい。で木でいくとこれ動画でやって、これ大河君のね、大河のちっちゃいね、一応根っこあるよね。それからこれ咲かなかったね、ボケ挿し木のボケです。色がね多分ねピンクだろうな。高根ボケかもしれない。で私がこれが広がったらいいなって思ってるの。種まいて、これで3年生だな、大体。コナラですね。どんぐりの木です。でそれの超葉っぱが小さいやつ、これは
種をまいて毎年100個ぐらいまくんですけど、その中からたまに出るんですね。こんなちっちゃいのは珍しいです。花みたいに見えますね、なんか。新芽は可愛いんです。そうそうそう。でこれがあれですよね。動画でやった。ね、動画でやった織姫もみじ。すごいちっちゃいですよね、織姫ね。これはこのまんま、色はこのまんまですから。で、最近思ったのはこのイボタに花がついた。本当だ。ほら。ね。結構古い木なんだけど、まさか咲かないと思ったらこっちもついた。本当だ。なったら面白い。そうですね。黒い実、オスメスないんでね、うまくすればなりますよ。そうそう。でね、これがね、赤ずきんで野原だけど、こんなちっちゃい鉢に植えといたのになんかすごいことになってきた。立派ですね。咲きます。咲きます。これちょうど連休の時に咲けばいいんだけどね、ちょっと早いかもしれないですね。でも花芽はついてる。真っ赤です。真紅の野原。これから形変わるので、どんどんつくもにれけ焼きですけど、挿し木ですけど、こうまだ間が空いてるでしょ。これからここをつまんでいくんですね。そうするとここから出ますから、どんどん丈を短くしていくんです。もう増えてますもんね。こう取っちゃうね、上を。そうそうそう。そうすると秋にはもっとすごいことが。なるほど。まあ秋ぐらいまで待たないとね。ね、これなんかするよ。夏組、あと値段ついてる。夏組です。満開です。オスメスないんで、この木だとまあ3、4個なればいいでしょう。これ咲きすぎ。ちょっと多いですね。咲きすぎ。豆、ここはもううちは豆じゃないからね。普通サイズですよ。ですね。もみじもいろんな種類が。でしょうちょうでしょ。これは舞姫ですね。今こう伸びてるのをこうつまむ。ね、伸びちゃってる。忘れてました、この木。大変だ。もうひたすらつまんでるんですけどね、何しろ数が多いのでね。だから黄色いの綺麗でしょ。あれはカツラ。カツラもみじです。で、皆さんが欲しがる茜があるんですが、ちょっと販売できる状態ではないな。なるほど。まだ根があれなんで綺麗なんだけど、やっぱ挿し木がうまくいかないんで、根がね赤いですね。グラッグラなんです。だから今年は据え置き。ちょっと増やしてからっていうか、もうちょっとしっかりしないと販売できない。いくらなんでも無理です。綺麗でしょう。カツラも赤かったけど、カツラはこれから真っ黄色になる。茜はこの色。この色ですね。これあれだよ、紅千鳥。これは紅千鳥。紅千鳥はあれよりは赤くないんですよね。出生町の赤とは違う。ちょっと違う。まあいろいろあるから面白いですね、もみじも。はい、これまだ植え替えてない。出生町。これはまだ芽が開いてないんで。はい、これ寒い地方から来た苗木なんで開いてないですけど、面白いですよ。二股になっててね、結構。なんですかこれ。どういう作りなんだろう。どういう風に作ったんだろう。挿し木でしょうかね。挿し木？取り木しないと思うんだよね。でも先端だよね。どうやって作ったんだろうね。なんかね。なかなかこういう素材ないでしょ。そうですね。このくらいの鉢入っちゃうから、まあこれからやるんだけど、これの一本木とかいろいろあって100本あるから。100本ある。いい悪いがあるんで、値段もバラバラですけど。ただ植え替え間に合わないのでポットのまんまお買い上げになって安いですよ。ポットで買った方が自分で植え替えてね、葉っぱが固まれば植え替えできますから、今無理してやるよりは柔らかいうちにあんま根切るとねしおれちゃう。5月の半ば過ぎになると葉っぱが硬くなるので葉刈りもできるし植え替えもできます。もみじはこのサイズは、だからこれがあります。あとはうちといえば野原でしょうね。野原すごい。今年は鉢上げもしたし、刺したやつも順調だし。
これ肥料うんとやってあるから汚いんですけど、今年ね三葉バラがね結構ね可愛いのができたかな。これ葉っぱちっちゃいですよね。そうほらあんまり太くないんですけど、しっかりしてるから。これ三葉バラね。三葉バラ8は分山。これがなんか増やしてくれて頼まれたね夢小町。夢小町。夢小町。夢小町はね、真っ赤な赤ずきんの花を小さくして黒みがけたやつね、黒赤っていうの。すっごい色です。でちっちゃいんで花、赤ずきんよりちっちゃい。さっきの赤ずきんだからね。あとはまあごく普通に浅見の夢とか安曇野とかいっぱいありますけど、これは鉢に入ってますけど、ポット苗がバーっとありますのでね、それはもう500円で販売していきますのでね、なんだろうね、なんかありすぎてなんとも言えない。そうですね、いろんなものがたくさんある感じですよね。山野草も今年は結構ワクワクしたんで、これおすすめなんだけどさ、ちょっとコタヌキラン。コタヌキラン。コタヌキラン。ランです。コタヌキって小さいタヌキ。ホタル袋があるんですか？あります。ちっちゃくしてありますよ、もうすでに。ほら。石立？これは石立ですね。石立。これでも咲くの5月の連休は咲いてないですからね。で、あと紅剣っていうのもあってね、似てるけどこっちの方が大きくなるんでちょっと大きめの鉢入ってますけど、これ紅剣ね。ハリーも出てきた。わかんないですよあれ。ハリーっていうハリーイグサ。あ、ハリーイグサね。ハリーイグサ。水性だっけ？水に強いやつですね。そう。そんななんだかんだで、これ珍しいの。山栗。あ、栗？栗です。これ。ちょっとテントというか。山栗。ただなりはしません。まだ。ただ古いでしょ。古い。種まきしてありますよ。衣装でこんな感じなんですね。これいいよ。これ。なれば面白いんだけど、ならないんですよ。意外がのね、やつがついたら面白いですよね。なんだろうね。これも販売してる。これ何これ？これ宮様カエデの根上がり。根上がり。まだね、硬くなってないから、このまんま販売です。これもね、いいですね。これなんだろうね。いっぱいあります。あんまりこれが面白いですね。これお花赤松です。花芽がついてるこれ？そう。それが不思議なんだけど、こっち2本植わってんのにこっちも咲くんだよね。まだね、これ多分種からやってね5年経ってるか経ってないかぐらいで、古いのはもうねいっぱい咲きますよ。ここら辺もどうだ、これほら。あ、本当だ、ついてる。これ赤松。これ珍しいぞ。イチョウの花。イチョウの花？花芽見える？あ、本当だ。これメスなんです。花芽。これがイチョウになるんです。いっぱい出た。ほら。すごいいっぱい咲く。赤松多いですね。はい、赤松はしょうがないですよね。事情によって。ほら、ここもほら花。みんな花ねついてる。だけどこれはお巣花だと思うんで、松ぼっくりこういう風に出てこないからね。松ぼっくりがないんだよね。それがあると可愛いんだけど。お巣花だったらほらね。あとカリンだったらいいなと思ったけど、カリン今公開中なんです。交配してるんですね。この大きな木が満開になってたんで、ここに置いとけばいいかなと思って。こっちが売り物の方で、こっちは引き取ってきた木なんだけど、取り木でもした方がいいんじゃないかと思って。ただこれちっちゃいでしょ。これはね、一歳花輪の接ぎ木。ここで継いであります。咲けばね、一歳花輪ちっちゃいから、実がすごいちっちゃいから可愛い。まあ何でもありますね。あります。心拍もあるし、松もあるし。心拍いっぱいある。
ります。平均的に持ってきます。はい、また今年も大混雑が期待されてるんじゃないですか。皆さんに前が見えないっていつも言われるんだけど、あそこの通路だけボコーってなってるんですしょよね。うがないかなと思います。でも今年ね、山荘屋さんのね、大きなね、大手の山荘屋さん、兵庫県の大手と青森県の大手の人、山荘屋さんがドーンって来ました。うちの隣の隣に入って、お祭りで？はい。ああ、そうなんですか。出たいっていうんで、いいじゃないですか。うちが仕入れてるとこ。だから直接買えますよ。ポット代ですよ、その代わり。みんなポットだけど、青森の方は東樹園さんの並びで出るのがね、ちょうど。兵庫から来る人はうちの並び。山荘屋さん確かになかったですもんね。ないんですよ。いいじゃないですか。一軒だけ出てたんだけど、裏の方にいるんであんまり目立たなかったんだけど、このメイン通りに2つでかいのがドンドンって入りました。はい。サボテン屋さんも出るの。前は出てなかったんでね、サボテン屋さんどういうわけかいないんだけど、今年は出ます、サボテン屋さん。だからいろんなのが集まって、今年もさらにパワーアップしたと思います。大盆栽祭りがありますので、ぜひ5月の3、4、5、そうそう、あんまり早く来て待ってても買えないのでそうですね。そうですよね。水やり終わるまでちょっと待ってくださいね。そうそう。じゃあそんな感じで大丈夫ですか？はいはい。というわけで、大盆栽祭り5月の3、4、5、はい、3日はあゆみっとのサイン会です。サイン会もあります。はい、できるかどうかわかんないけど。仮です。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。